本目朝何時ですか？10時。開けます。お甘い。わあ黒いな。これごくごくいけちゃうやつや。よし、だってもうほらいただきまーす。よし。濃いなマンゴー。うまっ。飲みやすい。マンゴーが一番うまいわ。トロッと系なんや。ああんまそういう感じへんな。ちょいやな。ちょうどいいわ。トッパーのマンゴー強み酒ですね。マンゴーといえばキムチ。マンゴーといえばむずいな。マンゴーに合うおつまみ。クラッカー系。はい終わった。マンゴーの場面ないもんな。果実酒、梅酒とか。日本酒酒ガチャの春のウルトラレア飲んでいきまーす。やつみたいなこれ。はいよ。やっても巻き方が違うもん。覆ってるんかこれ。これ飲み切らなあかんやつ一回で。蓋閉めれへんやつ。あそういうね。ほらもう蓋がすごい。集中。手元集中。イエーイ。ちょうどいいサイズやわ。黒部ダムはさすが。ダム行きました？ダムいけへんかった。見てない。多すぎたダム。いただきまーす。いいっす。あ、飲みやす。うまっ。うまいなこれ。つくな。なんか甘口もこうやってありやなやつだな。いいっす。春の薄濁り。うまい。甘口か結構。甘い方じゃないですかね。甘いけど飲みやすいな。うん。口当たりお、当たりやつ。全然なんかいけるやつやこれ。日本酒やなこれ。
テスト富士。なんであだった今。それは言ってや。なんであだった。なんであだったどういうこと言うの？どうなる？椅子でいける。椅子をさっきのポットみたいにしてね。あ、これええわでも。めちゃめちゃいいかもこれ。正解かも。またあっち行った。すごいな。邪魔やなこの子。一緒や。センスある。